だらな青い空と海と森たちの歌、自然豊かな場所、泣き陣にあるくがにくがに。ああ、もう最高ですね。こんぐらい？もうちょい。はい、あ、でも、来ました、来た。こっち水漏れ多いですね。ちょっとここ下げた方がいいですね。ここは水漏れてんのかな。結局、クレさんに行ったときに。やっほー。めっちゃ取られちゃう。すごい。やばい、下の畑より全然水多いですね。あ、これはいいですよ。お次は、もうやっぱちょっとここのこのこっちの下の畑の足場も上げて、ちょっとこの河原水路やっていきます。あれでもここ足場はこことここに止めないといけないから、ちょっとこの辺結構ぬかるみがちだから、うん、ブロックに乗せといた方がいい。ではあるけどちょっと大変だな。さあ、ということで上の畑ほぼほぼ完成しました。まあ、ここに綺麗な砂利を敷いて、だいぶ全体的に水が回るようにもなりましたし、ちょっとね、この足場の板がずれないようにレンガを置いたのと、こっちは綺麗にレンガを並べております。で、ここ河原の滑り台で、ここはちょっとした水たまりで、こっちもだいぶ期待大でございます。ということで早速ですね、これからクレソンを植えていこうかなと思います。よっしゃ、お願いします。ある程度は間隔空けて、もうこんな立派なクレソンの、ちょっと水草ついてますけど、まあまあ、じゃあここはかなりいい水が来るので黄身を植えるとしましょう。育つかな。ここは今水の流れがあまりないけども、ここはもう完全に田植えです。ここはもう田んぼです。はい、クレソンも1回目は植え終わりました。まあちょっと半日以上かけてこの畑を開拓しましたけども、明日もまあ、ここ3日間ぐらい続けてちょっとクレソン巻いていこうかなと思っております。で、まあ、こっちにもね、安西さんはこっちの下にもう一個ちっちゃい畑を作ろうとして今ちょっと整地してくれています。いや、楽しみですね。ここを一面クレソン畑になるのか、引き続きやっていこうと思います。クレソン食べよう、クレソンクレソン君
とみんなおいでよ、くがに。